2025年11月、タイ、バンコクで、ある16歳の少女が姿を消した。スクンビット地区の深夜のコンビニエンスストア。防犯カメラの映像には、少女が微笑みながら店を出る瞬間が記録されていた。その次のフレームには、もう誰もいなかった。警察はこの事件を、当初、自発的な家出、として処理した。捜索は形式的なものに止まり、家族の訴えは長らく無視され続けた。しかし、失踪から3日後、近くを走っていたタクシーのドライブレコーダーに、信じがたい映像が残されていた。同じ時刻、同じ場所。しかし、少女は警察が想定した方向とは真逆に移動していた。車内には、女性が2人いたはずの状況にもかかわらず、確認できたのは男性の運転手だけだった。なぜ、この映像は重要証拠として扱われなかったのか。そして、なぜコンビニの防犯カメラ映像の一部が、捜査の過程で削除されていたのか。証拠は最初から存在していた。ただ、それは意図的に、あるいは組織的な怠慢によって、闇の中へと押し込まれていった。この動画では、失踪当夜の24時間に何が起きたのかを、残された記録と証言をもとに徹底的に検証していく。警察が、見落としたのか、それとも、見なかったのか。その答えは、少女の最後の一日の中に隠されている。彼女はあの夜、何を見て、どこへ向かおうとしていたのか。まず、失踪前日までの彼女の日常から、丁寧に紐解いていこう。彼女の名前は、ここでは仮にミンと呼ぶ。2025年11月、バンコク、タイ最大の都市の喧騒の中で、彼女はごく普通の日常を生きていた。スクンビット地区にある高校に通う16歳。成績は中の上。友人も多く、放課後はよく近所のコンビニエンスストアに立ち寄るのが習慣だった。母親によれば、ミンは長型の子だったという。毎朝6時半には自分で起き、制服に着替え、小さな鏡の前で髪を整えてから家を出る。朝食は食べないことも多かったが、必ずスマートフォンに充電ケーブルをつないでから出発する。という癖があった。忘れ物の多い子だったけれど、あの子だけは充電を切らしたことがなかった。母親の言葉だ。失踪当日の朝も、いつもと変わらなかった。2025年11月17日、月曜日、彼女は6時42分に自宅を出た。近隣の防犯カメラには、制服姿のミンが通学路を歩く姿がはっきりと記録されている。歩き方も、表情も、いつも通りだった。学校には7時15分に到着。出席記録にも名前がある。1時間目から6時間目まで、欠席なし。昼休みには友人とスマートフォンを見ながら笑っていたという証言も残っている。午後3時50分、放課後のホームルームが終わった。彼女はいつもの仲間と少し話してから、一人で校門を出た。特別な様子はなかったと、クラスメートは口を揃える。また明日ね、と言っていた。その言葉が、友人たちが聞いた彼女の最後の声になった。ここで一つ、重要なことを確認しておきたい。後に警察が、自発的な家出、と結論付ける際に根拠の一つとして挙げたのが、この日の彼女の、普段通りの様子、だった。しかし、普段通りであることは、自ら消えようとしていた証拠にはならない。むしろ、だからこそ不自然なのだ。何かを計画していた人間が、これほど完璧に、いつも通り、を演じられるだろうか。16歳の少女が、午後4時を過ぎた頃、彼女はスクンビット通りを一人で歩き始めた。目的地はいつも立ち寄るコンビニエンスストア。そこにたどり着いた時、彼女はカメラに向かって微笑んだ。それが、記録に残された彼女の最後の表情だった。次のパートでは、その夜に何が起きたのか、コンビニエンスストアを出た後の24時間を、証拠映像とともに検証していく。コンビニエンスストアを出た後、彼女はどこへ向かったのか。2025年11月、バンコク、スクンビット地区の一角に立つ、24時間営業のコンビニエンスストア。午後4時17分、監視カメラが最後に捉えた映像の中で、彼女は振り返り、小さく微笑んだ。それが、記録として残された彼女の最後の姿だった。彼女の名前はパーン。当時16歳、地元の高校に通う、ごく普通の女子生徒だった。その日も、いつもと変わらない制服姿だった。肩にかけたスクールバッグ。右手には買ったばかりのペットボトル飲料。何も、
おかしいことはなかった。しかし、その扉を出た瞬間から、彼女の足取りは完全に途絶えた。コンビニエンスストアの店員は、後にこう証言している。彼女はいつも来るお客さんでした。その日も普通に買い物をして、普通に出て行きました。何も変わったところはなかった。この証言は、後に捜査の行方を大きく左右することになる。警察が最初に下した結論が、まさにこの、何も変わったところはなかった。という一言に依拠していたからだ。午後4時18分、彼女が扉を出てから、わずか60秒後、コンビニエンスストアの周囲に設置されていた外部カメラの映像が、突然、途切れていた。記録上の空白。たった60秒間のはずが、そこに残されていたのは何もない暗転した画面だった。偶然の機器トラブルなのか、それとも、意図的な操作があったのか。この点について、警察が正式に調査に乗り出したのは、実に失踪から72時間以上が経過した後のことだった。最初の通報は、翌朝午前7時、学校に現れなかったパーンを心配した母親が、警察へ連絡したことで始まった。母親はこう語った。夜に帰ってこないことは、これまで一度もなかった。あの子は絶対に、自分から消えるような子じゃない。しかし、警察の初動は驚くほど静かなものだった。担当の警察官は母親に対し、10代の若者が家出をするケースは珍しくない、と告げたという。捜索ではなく、待機を促された母親は、その夜も娘の帰りを待ち続けた。扉の向こうに消えた少女、60秒の空白、そして、動かなかった捜査。この沈黙の背後に何が隠されていたのか。次のパートでは、ついに動き出した捜査の実態と、そこで浮かび上がった深刻な矛盾を検証していく。実種届が出されたのは、失踪から丸1日が経った後のことだった。母親が何度も警察署を訪れ、ようやく正式な捜索が始まった。しかし、その動きはあまりにも遅かった。担当刑事が最初に取り組んだのは、周辺住民への聞き込みだった。しかし、深夜の繁華街では証言を集めることすら困難だった。スクンビット地区は、夜になるほど人の流れが複雑になる場所だ。誰もが自分のことで精一杯で、見知らぬ少女の行方を気にかける余裕はなかった。そして3日後、捜査に大きな転機が訪れる。近隣のタクシー運転手が、自分の車に搭載されたドライブレコーダーの映像を確認していた。それは偶然の発見だった。画面の中に、見覚えのある服装の人物が映っていた。紺色のスカート、白いブラウス。コンビニの防犯カメラに記録された。あの少女の姿と一致していた。映像が撮影されたのは、少女が最後に目撃された時刻から、わずか10分後のことだった。しかし、方向がおかしかった。彼女が向かうはずだった自宅とは、全く逆の方向へ歩いていた。そして、その隣には人影があった。映像は荒く、顔まで確認できない。だが、体格から判断すると、成人男性と見られる人物だった。タクシー運転手はすぐに警察へ連絡した。ところが、警察の対応は信じがたいものだった。担当者はその映像を参考資料として受け取り、重要証拠としては分類しなかった。理由は明らかにされなかった。さらに深刻な問題が浮上した。コンビニの防犯カメラ映像の一部が、すでに上書きされていたことが判明したのだ。通常、映像データは一定期間保存される。しかし、最も重要とされる時間帯の映像だけが、なぜか消えていた。意図的な削除なのか、それとも単なる管理上のミスなのか、警察はどちらとも明言しなかった。しかし、この沈黙こそが、事件の輪郭をより暗いものにしていった。捜査の遅れ、証拠映像の不分類、そして消えたデータ。これらの点が一つの線で繋がり始めたとき、ある人物の名前が浮かび上がってきた。次のパートでは、その人物が語ったアリバイの中に潜む、決定的な矛盾を明らかにしていく。アリバイ、それは容疑者を守る盾であり、同時に捜査官が最初に崩しにかかる壁でもある。タクシーの車載映像が発見されてから3日後、警察はようやく、ある人物を任意で事情聴取した。その人物とは、失踪当夜にコンビニの周辺で目撃されていた30代の男性だった。男は落ち着いた声で語ったという。あの夜は自宅にいた。一人で映画を見ていた。証人はいない。と、一人でいた。証人はいない。この言葉だけを聞けば、
アリバイとは呼べない。しかし警察は、この供述をそのまま記録に残した。反証しようとした形跡は、記録のどこにも見当たらなかった。IMG、薄暗い取調室。蛍光灯の光が机を照らしている。向かいの椅子には誰も座っていない。問題は、その夜の男性の位置情報だ。スマートフォンの基地局データによれば、彼の端末は午後11時17分から翌午前0時40分にかけて、自宅から約 2km 離れた地点で電波を受信していた。自宅にいたはずの人物が、なぜ 2km 離れた場所で電波を飛ばしていたのか。捜査資料には、この矛盾に対する説明が一切記載されていない。担当官がこのデータを見落としたのか、それとも意図的に無視したのか。現時点では、どちらとも断言できない状況だ。IMG、暗い地図上に2つの点が光っている。自宅と電波受信地点を示す線が引かれている。さらに奇妙なのは、公式発表のタイミングだ。警察がこの事件を、自発的な家出、として正式に分類したのは、失踪からわずか72時間後のことだった。通常、未成年者の失踪案件において、これほど早期に結論を出すことは異例とされる。特に、不審な映像記録が複数存在する状況においては、しかし発表は行われた。記者会見の場で、担当官は淡々とこう述べた。本人の意思による行動であると判断しました。捜査は終結します。と、その言葉を聞いた少女の母親は、会見場の外で声を上げて泣いたと伝えられている。終結。その一言が、すべての扉を閉じた。しかしある一点だけが、どうしても閉じきれなかった。アリバイの中に刻まれた。時刻のずれ。それはほんの数十分の話だ。だがその数十分が、やがて事件全体に走る。一本の大きなひとしきれへとつながっていく。アリバイの中の、ほんの数十分のずれ。それは、小さなトゲのようなものだった。刺さっていても、すぐには痛みを感じない。しかし時間が経つほど、じわじわと深くなっていく。そのトゲを最初に感じたのは、警察でも記者でもなかった。少女の同級生だった。彼女の名前は、ここでは仮にナムと呼ぶ。ナムは、事件から5日後、ある動画を SNS に投稿した。内容は短かった。ただ一言、私は、あの夜のことを知っている、と書いた。その投稿は、2時間後に削除された。しかしスクリーンショットは、すでに拡散していた。ナムに接触した記者によると、彼女はこう語ったといい、あの子は、一人で帰るつもりじゃなかった。誰かと会う約束をしていた。私はそれを知っていた。でも、警察には言えなかった。と、なぜ、言えなかったのか、ナムは続けた。怖かったから、その、誰か、が、私たちの周りにいる人間だったから、と、警察は、この証言を、信憑性が低い、として記録に留めなかった。しかし、もう一つのひとしきれは、全く別の場所から生まれた。タクシーのドライブレコーダー映像だ。少女が便利店のカメラから消えた。その夜の午後11時17分、バンコク、スクンビット通りを走る一台のタクシーに、後部座席へ乗り込む人物が映っていた。映像は荒く、顔は判別できない。しかし、着ていた服の色と、肩にかけたバッグの形が、少女のものと一致していた。問題は、その方向だ。少女の自宅は、北東にある。しかしそのタクシーは、南西へと走っていた。警察の、自発的な帰宅、という結論とは、完全に逆の方向へ。この映像は、失踪から3日後に発見された。しかし担当捜査官は、この映像を、重要証拠、として分類しなかった。理由は記録されていない。さらに、便利店の周辺にあったもう1台の防犯カメラ。その映像データは、警察が回収を要請した時点で、すでに上書きされていた。上書きされたのは、失踪の翌日。通常、上書きサイクルは72時間だ。なぜ、翌日に消えたのか。その問いに、店側は、機器の誤作動、と答えた。誰も、その答えを確認しなかった。目撃者は語らず、映像は消え、証言は記録されなかった。ひとしきれは、もはや一本ではなかった。いくつもの線が、同じ一点へと向かって収束し始めていた。その収束点に、もう一人の人物の影があった。次回は、その影に名前がつく。その名前は、捜査記録のどこにも、正式には記されていなかった。2番目の人物の存在が浮かび上がったのは、
失踪から9日後のことだ。タクシーのドライブレコーダー映像を独自に入手した地元のジャーナリストが、その映像を詳細に解析した。そこに映っていた人物。助手席の窓越しに見えた顔。それは、少女の通っていた学校の近くに住む、30代の男性のものに酷似していた。IMG、夜の路地。タクシーの助手席窓越しにぼんやりと見える人物のシルエット。その男性を、ここでは、B と呼ぶ。B は、少女と面識があった。正確には、少女が通うコンビニに、週に3度以上立ち寄っていた常連客だった。防犯カメラの映像が消去される前、ジャーナリストが確保していた別アングルの静止画に、B の姿が残っていた。失踪当夜から遡ること、わずか40分前のことだ。問題は、警察がこの人物を事情聴取の対象に含めていなかったことだ。捜査資料には、周辺住民への聞き込みリストが添付されていた。しかし、B の名前はそこにない。住所は、現場から徒歩2分の距離にあるにもかかわらず。なぜ、見落とされたのか。関係者の一人は、匿名を条件にこう語った。最初から自発的な家出として処理する方向で動いていた。だから、周辺の聞き込みも最小限で終わった。と、この証言は、公式には否定されている。しかし、否定した側が提示した反証は、薄かった。B には、過去がある。2025年7月、同じスクムウィット地区で起きた別の女性行方不明事案。その際にも、B の名前が一度だけ捜査資料に登場していた。だが、その時も正式な参考人として記録されることなく、名前は消えた。同じ地区、同じ消え方、そして、同じ沈黙。偶然と呼ぶには、線が多すぎた。B と少女を結ぶ線は、一本ではなかった。コンビニでの接触、タクシー映像内の酷似した人物、そして、もう一つ、少女の友人が、失踪前夜に受け取ったメッセージ。そこには、知らない大人に声をかけられた、という一文があった。友人は、その大人の特徴を語っていた。その特徴は、B と一致していた。ひとしきれは、もはや可能性の話ではなかった。輪郭が、ゆっくりと、しかし確実に浮かび上がろうとしていた。次回、すべての線が一点で交わる。それは、もはや偶然では説明できなかった。コンビニでの接触、タクシー映像の中の人影、そして、少女が失踪前夜に友人へ送ったメッセージ。知らない大人に声をかけられた。たった一行。しかしその一行が、すべての点をつなごうとしていた。友人が語った特徴は、はっきりしていた。年齢は40代前後。中肉中背。黒いジャケットを着ていた。そして、流暢なタイ語ではなく、どこか訛りのある言葉を話していたという。捜査チームがその証言を照合したのは、失踪から18日後のことだった。遅すぎた。タクシーの運転手 B は、当初から一貫して、その夜は別の区域を走っていた、と主張していた。しかし、ブラックボックスの位置データは、彼の証言と20分以上のズレを示していた。20分、その時間に何があったのか、誰もまだ答えを持っていなかった。捜査当局が改めて CCTV 映像の保管状況を確認したとき、あることが明らかになった。コンビニ周辺に設置されていた3台のカメラのうち、少女が消えた方向を向いていた1台だけ、データが上書きされていた。管理会社は、定期的な自動上書き処理、と説明した。しかし、その処理が行われたのは、通常のサイクルより5日早かった。偶然か、それとも意図的な消去か、この疑問に対し、当局は明確な回答を出していない。出せなかった。と言うべきかもしれない。2026年に入ってから、タイ国内の人権団体がこの事件に注目し始めた。独自に集めた証言の中に、一つの共通点があった。失踪前後、その地域で同じような声かけを経験したという未成年者が少なくとも3人いたのだ。3人。そして、そのうちの1人は B の顔写真を見て、この人に似ている、と答えた。確証ではない。しかし、これだけの一致が重なれば、もはや、似ている、という言葉では済まされなかった。輪郭は、完全に浮かび上がろうとしていた。あとは、最後の一点だけだった。その一点は、思わぬ場所から現れることになる。少女の失踪から3ヶ月後、別の事件の捜査中に押収されたあるデータの中に、
消えたはずの映像の断片が残されていた。次回、すべての線が一点で交わる。データは、存在していた。消えたはずの映像が、別の事件の捜査ファイルの中に静かに眠っていた。少女の失踪から3ヶ月。誰も気づかないまま、その断片は証拠倉庫の片隅に積み上げられていた。捜査当局はその映像を精査した。フレームを1枚ずつ、丁寧に確認していった。そして、2026年2月、当局は公式発表を行った。本件は、自発的家出と断定する。その一言で、全ては終わった。少なくとも、書類の上では、発表の中で、タクシーのドライブレコーダー映像については、同一人物と断定する根拠が不十分、として証拠から除外されたことが明らかにされた。防犯カメラ映像の削除については、定期的な上書きによる自動消去であり、意図的な操作は確認されない、という説明が添えられた。しかし、疑問は消えなかった。少女の母親は発表の翌日、記者団の前でこう語った。娘が自分から消えるはずがない。あの子には帰る場所があった。その声は震えていたが、確かな意志に満ちていた。映像解析に関わった民間の専門家たちも、沈黙を守らなかった。タクシー映像に映った人物の歩幅、服装の細部、首を傾ける独特の癖、それらが少女と酷似している、という分析結果は、複数の独立した機関から出ていた。にもかかわらず、それらはすべて参考資料にとどまった。公式捜査は終結した。しかし、記録は終わらない。削除されたとされる防犯カメラの映像、証拠から外されたタクシーの記録、そして、誰も答えを出せなかった。最後の一点、それらは今も、どこかに存在しているはずだ。失踪した少女はまだ見つかっていない。名前も、顔も、笑顔も、コンビニの映像の中にしか残っていない。2025年11月のバンコクで消えた16歳の少女の物語は、公式には幕を閉じた。だが、問いはまだ生きている。誰が映像を消したのか、なぜ、あの夜だけが消えたのか、答えのない問いが、静かに宙を漂っている。次回、エピローグ。この物語が残したものと、私たちが忘れてはならないこと。その後、関係者たちは、今どこにいるのか。初動捜査を担当した警察官は、別の部署へ移動した。自発的な家出という結論を出した報告書は、今も公式記録として残っている。タクシーのドライブレコーダー映像を、重要証拠に該当しない、と判断した担当者の名前は、どこにも記されていない。コンビニの防犯カメラ映像を管理していた業者は、取材に対して一切の回答を拒否した。問題の夜の映像が削除された経緯は、2026年5月現在も明らかになっていない。少女の母親は、今もバンコクにいる。娘が最後に映っていたコンビニの前に、毎週足を運んでいると聞いた。手には、娘の写真が1枚、それだけを持って、答えを待ち続けている。失踪した少女は、まだ見つかっていない。彼女の名前は、公式記録の中では数字に変わった。一件の未解決案件、それだけだ。だが、忘れてはならない。彼女はかつて笑っていた。カメラの前で、無邪気に、その笑顔は、誰かの娘であり、誰かの友人であり、確かにそこに存在した命だった。私たちにできることは、忘れないことだ。問いを手放さないことだ。なぜ映像は消えたのか。なぜ証拠は見落とされたのか。なぜ、16歳の少女の失踪が、自発的な家出、という言葉一つで片付けられたのか。答えが出ない問いほど、声に出し続けなければならない。沈黙は、時に共犯になる。この物語を見たあなたが、もし何かを感じたなら、それを、誰かに話してほしい。少女の笑顔を、どうか覚えていてほしい。